国慶節真っ最中、人民皆休日の10月5日、台風21号が襲来。圧倒的な人口密集地帯に台風が襲来したことで、その被害が6倍超に。救助隊が不足し、ついに国防動員法が発動されたとの報道も一部で。被害に遭われた方々は本当にお気の毒です。本編に行く前にここでお願いがあります。このチャンネルの最新動画を見逃さないために通知設定をお願いします。まずはじめにテレ朝の報道によると、車を吹き飛ばすほどの猛烈な風が街を襲いました。昨日、中国南部の広東省に上陸した台風21号。なんてこった。中心付近の最大風速は42メートル。街のあちこちで突風が吹き荒れ、被害が相次ぎました。今年、広東省に台風が上陸したのはこれで7回目。沿岸部では高潮も発生。大量の海水が押し寄せ、街を飲み込みました。地元当局によると、19万人以上が避難を余儀なくされているということです。日本メディアも報じた沈む広東、台風21号マックモが観光地を飲み込み。10月6日、日本メディア各社が一斉に報じたニュースは衝撃的だった。広東省炭鉱市、水没。そう、世界の工場を支える巨大都市がたった一晩で海と化したのだ。中心気圧970ヘクトパスカル。それは数字の上では強い台風のはずが、実際は都市文明を軽々と飲み込んだ怪物だった。まさか炭鉱が沈むなんてとつぶやいた男性の声が SNS に切なく残る。炭鉱市の人口は700万人。国慶節の連休で観光客が押し寄せ、実際には1000万人規模に膨れ上がっていた。人であふれたショッピングモール、満室のホテル。そこへ襲いかかったのは豪雨と高潮、そして人間の慢心だった。備え？誰も信じてなかったよ。まさかここまでとはと話す女性。政府が発表した避難推奨は台風接近の2時間後。もう外に出られる者などいなかった。街の中心部は水没、地下鉄は完全停止。ビルの1階部分が海底フロアに変わった炭鉱の姿は CNN やロイター、テレ朝など海外メディアでも報道された。誰もが口を揃えた。これは自然災害ではなく人災だ。文明の光が消えた夜、炭鉱市民が見たのは空ではなく無数のヘッドライトが沈んでいく光景だった。970ヘクトパスカルの猛威、炭鉱市茂名市陽光市が3都市同時壊滅の衝撃。まるで映画のセットが一瞬で崩れ落ちるようだった。台風21号マットも勢力970ヘクトパスカル。その数字以上の破壊力は炭鉱市、茂名市、陽光市という三大都市を同時に沈めた。合計人口1580万人。日本で言えば東京、大阪、福岡が一夜で沈んだ計算になる。窓の外が海になってる。ここで一旦小休止。ここまでの動画が良かったと感じた方、興味を持った方はグッドボタンを忘れずに。あなたのそのグッドボタンがこの動画の拡散につながります。忘れずに。茂名市の住民が SNS に投稿した最後の映像には1階部分が完全に水没した家屋と逃げ惑う人々の姿が映っていた。都市の排水能力をはるかに超えた豪雨。最大瞬間風速 41.1 メートル。想像を絶する右半分の猛威が襲った。広東省政府は第1レベル緊急対応を発令したが、通信途絶で機能せず。救助隊は腰までの水をかき分け進むも、人が多すぎて誰を先に助ければいいのかわからないと語った。皮肉なことに3都市は中国経済の要。その全てが水没したことで物流エネルギー生産ラインが完全停止。国際経済にも衝撃が走った。人間が作った都市なんて台風の前では紙細工だよと苦笑する被災者の言葉が静かに重く響いた。国慶節と台風直撃が重なり、被害6倍超、救助隊さえ動けなかった現実。10月5日、中国最大の祝日国慶節、延べ23億人が移動するという、もはや民族大移動と呼ばれる時期に、台風21号が最悪のタイミングで上陸した。
結果、被害は通常の6倍。理由は単純だ。人が多すぎた。観光地だけでなく、木綿用絵師会の各都市でも観光客が街を埋め尽くしていた。そこへ猛烈な風と雨。救助を求める通報が殺到したが、救助隊は自分たちも被災者になった。道路は川、通信は遮断、燃料も尽きる。まさに動けぬヒーローたちだった。レスキュー車が水に沈むなんて見たことないよとつぶやく消防隊員。彼らの言葉が全てを物語る。国慶節の祝祭ムードが一瞬で絶望の静寂に変わった夜、人々は語った。政府の発表よりも天気予報よりも自分の感覚を信じるべきだったと。笑うしかない。なぜこの国は毎年同じ過ちを繰り返すのか。だが今回は笑う余裕すら奪われた。救助の手が届く前に町が海に沈んだからだ。延べ23億人移動の国慶節、その瞬間に台風21号が襲った史上最悪のタイミング。それは悪夢のような偶然だった。いや、もはや偶然という言葉すら生ぬるい。延べ23億人が移動する中国最大の連休国慶節、その日を狙ったかのように、台風21号が南シナ海から一直線に突っ込んできた。空港は人の海、駅は阿鼻教官、高速道路はまるで動かぬ列車だった。まさかこの日に来るなんて、天も人民に恨みがあるんじゃないか。と甲州駅で立ち往生した男性は、怒りと涙の入り混じった声を上げた。台風上陸の瞬間、風速60メートル、気圧は960ヘクトパスカル。海南から広東にかけての沿岸都市が暴風域に飲まれた。だが、その時すでに3億人以上が移動中。飛行機も電車も高速バスもすべてストップ、行くも戻るも地獄。SNS には飛行機より速く走る台風、移動中に避難勧告、どうしろってと皮肉が飛び交った。結果、中国全土で足止めされた旅客は約4億人。まさに移動史上最大の最悪だった。だが悲劇はこれで終わらない。翌日、広東広西海南の3省で同時に洪水警報が発令され、避難指示と帰省ラッシュがぶつかり合った。ある母親は叫んだ。息子を迎えに行く途中で川が氾濫した。どこに逃げればいいの。皮肉にも、国慶節の民族大移動は国家の脆弱さをあらわにした。巨大な国家が動くその瞬間、自然の暴力が全てを嘲笑ったのである。異例の国家総動員、人民解放軍1万5000人投入でも止まらぬ混乱。中国政府は台風上陸から12時間後、異例の国防動員法を発動したとの一部報道も。人民解放軍、武装警察を合わせ、総勢1万5000人の救援部隊を現地に派遣した。だが、その軍歌の音すら風雨にかき消された。広東省炭鉱市では、道路が冠水し軍用車が立ち往生。海南では救援ボートが転覆し、兵士が流される映像が SNS で拡散された。助けるはずの軍が助けられていると皮肉る声も出た。上からは全力で救えと命令されたけど、現場は全滅で終えたみたいなもんだと、救助活動に参加したある隊員が匿名で語った。発電所は停止、通信網も寸断、軍の無線機だけが頼みの綱というありさま。国家の威信をかけた救援作戦は自然の前で紙のように薄かった。それでも中国政府は強がった。被害は最小限、体制は万全。だが現地からはまだ誰も来ない、食料ゼロ、通信ゼロと叫ぶ声が続々。ある被災者の女性は泣き崩れながらこう語った。解放軍が来るって信じて待ってた。でも来たのは濁流だったのよ。1万5000人の軍が出動しても混乱は止まらず、結局、被害エリアは3省に拡大。国家の動員力を誇ったはずの中国が、自然の猛威の前で無力さをさらけ出した瞬間だった。備えなかった中国の悲劇、人民解放軍1万5000人投入でも救えぬ惨状。台風21号が去った後に残ったのは、濁流に沈んだ町と呆然と立ち尽くす人々だった。建物の倒壊、停電、断水、物流網の麻痺。だが何よりも痛烈だったのは、備えなかったことへの後悔だった。海南省文章市の住民は語る。台風なんて毎年のこと。今回も大したことないって信じてた。まさか家ごと流されるとは思わなかった。地方政府は想定外を繰り返し、住民への避難勧告は遅れに遅れた。非常食も避難所も不足、発電機は故障、救急車は冠水で動けず、
SNS 上には皮肉混じりの投稿が並んだ。備蓄はゼロ、対応はマイナス。これが完全な人民備えですか？一方で、解放軍の投入も現実を変えられなかった。救援物資は届かず、仮設テントは風で飛ばされ、泥に沈んだ村では住民が自力で掘り出し作業をしていた。兵士が来てもスコップがない。食料より先に希望が尽きたと被災者の老人は嗚咽した。結局、中国の備えなかったツケは想像を超えて重かった。科学技術を誇り、宇宙にロケットを打ち上げる国家が足元の台風一つで崩壊する。それは文明の虚しさを映す鏡であり、現代中国の縮図だった。もはや人災レベル、台風21号を軽視した中国中央政府の失策。台風21号が接近していた10月5日、中国中央政府は経済回復と観光活性化に全力を注いでいた。官製メディアは国慶節を安心して迎えようと明るい映像を連日放送。だがその裏で、南シナ海ではモンスター台風がゆっくりと北上していた。気象庁が警戒レベルを引き上げるよう提案しても、中央政府は国慶節の混乱を避けるためと判断を先送り。結果、警報が正式に発令されたのは、上陸わずか3時間前だった。政府は観光を守ったけど、人の命は守らなかったと SNS で投稿した広州市民は激しい批判を浴びせた。被災地の混乱を前に地方自治体も右往左往。救助指揮系統は崩壊し、誰も全体像を把握できなかった。皮肉なことに、当局が台風は制御可能と豪語した直後、広東省の3つのダムが同時に緊急放流。下流域は瞬時に浸水し、住民は逃げる暇すらなかった。放流するなら言ってくれ。家族ごと流されたと叫ぶ男性の声がテレビ中継に偶然入った。SNS では自然災害ではなく命令災害だとのタグがトレンド入り。もはや人災、いや政治災いと言っても過言ではない。中国政府が安定を優先しすぎた結果、失策のツケは庶民の命で払われたのである。茂名市で地下街が完全水没、SNS で拡散された息を飲む地獄映像。10月5日、広東省茂名市、台風21号の豪雨が都市を襲い、地下街が瞬時に濁流に飲まれた。防犯カメラに映ったのは、わずか数秒で階段を埋め尽くす黒い水、逃げ惑う人々、そして消えていく照明。SNS に投稿された映像は、閲覧数が一晩で1億回を超えた。あれは映画じゃない、本物の地獄だったとコメントするユーザーも多かった。地元政府は避難指示は出していたと主張したが、実際には地下街のスピーカーは故障、警報音も聞こえなかった。生存者の女性は泣きながら語った。水が来た時、スマホを掲げてライトを照らした。でもすぐ電波も消えた。隣にいた人が助けてって言って、そのまま。茂名の地下街は、近年観光地化が進んでいた。カフェ、衣料品店、地下鉄直結まさに現代中国の象徴。だが、それはわずか10分で水没した。救助隊はポンプ車を投入したが、電力網の停止で作動せず。結果、排水完了まで丸2日を要した。SNS では地下都市の夢が水没都市の現実に変わったと皮肉が広がる。中国式の近代化が自然の猛威に一瞬で打ち砕かれた瞬間だった。広東省全域51万人避難、全インフラが完全停止、都市機能が消えた日。広東省はかつて中国の経済心臓と呼ばれた。だが台風21号の直撃により、その鼓動は一夜にして止まった。広州市、茂名市、湛江市、陽江市。どの都市も洪水停電断水通信断絶の40区に見舞われ、住民51万人が避難を余儀なくされた。避難所？どこにあるかわからない。地図アプリが止まってるんだよ。と怒る男性。救援物資も届かず、車は水没、橋は崩落。町全体が陸の孤島と化した。空撮映像には、屋上で SOS の文字を書く住民や、懐中電灯を振り続ける子供の姿が映っていた。さらに深刻だったのは、都市の物流が完全に麻痺したこと。ガソリンは売り切れ、ATM も停止、病院の非常用電源すら切れた。現金もデジタルも使えない。文明が一瞬でゼロになったと広州の商店主は語る。まさに経済都市の機能市である。政府は迅速な対応を強調したが、
実際には多くの地域で救援が届いたのは3日後だった。住民の怒りは頂点に達し、SNS では国慶節どころか終末節と揶揄される始末。豊かさの象徴だった広東が皮肉にも無力さの象徴に変わった。一夜で地獄と化す広東省、想像を超えた台風の右側の猛威。台風の右側、気象学では最も危険な領域とされる。その恐ろしさを広東省の人々はこの夜、身をもって知ることになった。10月5日深夜、マットゥモの中心が炭鉱に上陸。右半円の暴風域が木綿溶岩を直撃し、風速60メートル、波高4メートルの殺人風が都市を飲み込んだ。窓が爆発したんだよ。空気が凶器みたいに入ってきた。そう叫んだ女性の声が現地ニュース生放送中に入り込んだ。マンションのベランダは次々と崩れ、屋根は空に舞い、車は横転して川へ流された。街全体がまるで竜巻の巣に吸い込まれたかのようだった。その暴風の中でも記者は取材を続けた。映像には街灯が折れ、看板が回転し、信号機が吹き飛ぶ映画のような現実が映っていた。だが、それを見た視聴者たちは言葉を失った。これが人間の作った都市の終わりかとつぶやく声が多かった。翌朝、街は別世界になっていた。舗装道路は剥がれ、建物の骨組みがむき出し、まさに地獄のキャンバス。昨日まであった家が、今日には地面になってたと、被災者の一人は呆然と語った。右側の恐怖、それは統計でも想像でもなく、一夜で文明を消し去る現実の力だった。広東省は、その夜、本当に地獄になったのだ。香港国際空港全便欠航、世界の工場が沈黙した日。香港国際空港が完全閉鎖された瞬間、世界のサプライチェーンが止まった。10月5日午後、台風21号マットゥモの暴風が滑走路を横切り、空港ターミナルのガラスを次々と粉砕。風速45メートル、機体が横倒しになるレベルの突風に、航空当局は全便欠航を決断した。まさか、空まで沈むとは思わなかったと、空港内に取り残された旅行者が肩をすくめた。数千人がロビーで夜を明かし、照明が落ちた空間で毛布を奪い合う。電源は切れ、トイレは満杯、空調は停止。まるで現代版空港難民キャンプだと自重する声も上がった。物流の停止は即座に経済を直撃した。深セン広州香港を結ぶ航空貨物の約 70% が機能を失い、電子部品医療医薬品などの出荷が滞った。世界のメディアは世界の工場が沈黙したと報じ、株式市場にも動揺が走った。空港職員の男性は言う。風が止んだ時、静かすぎて怖かった。機械の音も飛行機のエンジンも何も聞こえない。まるで経済が死んだ音みたいだった。その夜、香港の夜景は暗闇に沈み、ネオンも広告も消えた。24時間動く都市がたった数時間で止まる。人間の作った文明が自然の前ではいかに儚いか。マットゥモは痛烈すぎる形でそれを見せつけたのだ。蝗虫啊，好多蝗虫啊！你看这地上全部是蝗虫啊，不行。还是没写的啊，还是没写的了。我几个的血，你看这个都是上课。台風にばかり警戒していた中国。まさかあれがまた襲来するとは。これは突如降った大雪ではありません。突如異常発生した謎の昆虫集団が突如襲来。異常気象によるイナゴの大量発生と思いきや、実はその正体は〇〇だった。被害に遭われた方々は本当にお気の毒です。本編に行く前にここでお願いがあります。このチャンネルの最新動画を見逃さないために通知設定をお願いします。
突如発生した190億兆の昆虫の襲来、その瞬間を捉えた映像とは、2025年9月27日深夜、湖南省上徳市の上空を突如として覆い尽くした黒い雲。それは雲ではなく、190億匹を超えるカゲロウの大群だった。闇夜の中突如として舞い上がったその虫の津波は、まさに悪夢そのもの。目撃者の証言によれば、空が真昼のようにざわつき始めたかと思えば、あっという間に視界がゼロになったと、恐怖に震える声が寄せられている。SNS 上では、まるでパニック映画のワンシーンのような映像が拡散され、視聴者の間に衝撃と戦慄が走った。橋の明かりを目指して押し寄せる無数のカゲロウたち。その羽音は轟音のように響き、視覚聴覚のすべてを支配したという。映像に映るのは、光に群がる昆虫の姿と、それに翻弄される人々の混乱。自然が人類に突きつけた生態系からの警告ともいえるこの惨状に、専門家もここまでの規模は前例がないと絶句。昆虫たちの異常な行動の背後には何があるのか。突如発生したこの未曾有の黒い嵐の正体を我々はまだ十分に理解していない。湖南省上徳市の橋が黒い雲に覆われた夜、何が起きたのか。それはあまりにも静かで不気味な夜だった。湖南省上徳市元水橋のたもと、街灯の光に照らされた橋の上で、住民たちはいつものように日常を終えようとしていた。しかしその時、突如として空が揺れ、黒い雲のようなものが空から降ってきた。その雲の正体は、数えきれぬほどのカゲロウだった。それはまさに悪夢の襲来だった。次第に橋の明かりに引き寄せられた無数のハムシが、狂ったように舞い、群れをなして明滅する高原に飛び込んでくる。その様はまるで、空から黒い雪が降り積もるかのようだった。あっという間に地面は昆虫の死骸で埋まり、辺りは滑りやすくなっていく。歩行者は転び、車はスリップし、橋はたちまち機能を失った死の地帯と化した。異常発生したカゲロウの群れが空を覆い尽くし、橋の上では視界を奪い合うように虫たちが舞い狂う。その光景は目を覆いたくなるような生命の暴走だった。あの夜、橋の上で何が起きたのか。それは自然の中で生きるという当たり前の事実を人間に突きつける壮絶な警告だったのかもしれない。道路を埋め尽くすカゲロウ、まるで悪夢のような光景。目を疑うような光景が広がっていた。2025年9月27日、湖南省上徳市では道路一面がカゲロウで覆い尽くされた。地面のアスファルトは見えず、虫の死骸が重なり合い、厚さは5センチに達していたという。走行中の車はその昆虫の絨毯にタイヤを取られ、スリップして路肩に突っ込む。ここで一旦小休止。ここまでの動画が良かったと感じた方、興味を持った方は、グッドボタンを忘れずに、あなたのそのグッドボタンがこの動画の拡散につながります。忘れずに。何台もの救急車が出動し、現場はまるで災害現場のような混乱に包まれた。住民の多くは玄関を開けることすらできなかった。虫の海が家の周囲を取り囲み、扉の隙間からも侵入してくる。カーテン越しに見える外の世界は、まるでモノクロ映画のワンシーンのように不気味で、人々の精神に深い恐怖を植え付けた。SNS ではこれが現実とは思えない映画よりひどいといった声が続出。映像には道路が虫で完全に埋め尽くされ、人が歩くと波打つようにうごめく様子まで映されている。虫の大量発生がここまで日常を破壊するとは誰が想像できただろうか。まさに都市が飲み込まれた悪夢の一夜だった。地元インフラが完全停止、降り積もったカゲロウが引き起こした最悪。カゲロウの死骸がもたらしたのは見た目の異様さだけではなかった。上徳市の各所ではインフラが機能停止する非常事態に陥った。街灯は昆虫の群れに包まれ、光を遮られて消えたように暗くなり、電線には無数の虫の死骸が絡みついた。変電設備は過熱し、一部地域では一晩中の停電が発生。上下水道の排水口は虫で詰まり、悪臭が漂い始めた。市民はスマートフォンのライトに頼りながら、まるでサバイバルのような夜を過ごした。交通も麻痺し、救急車は橋に近づけず、徒歩で搬送される患者も出たという。都市機能が昆虫の雪一つで崩れ去る脆さを多くの市民が目の当たりにした。一晩で文明が停止するなんてと語る地元の高齢者の言葉には震えるような実感がにじむ。この夜を境に街はただの災害都市ではなく
生態系に飲み込まれた町として記憶されることとなった。スリップ事故多発、かげろうの死骸がもたらす交通地獄。路面を覆ったかげろうの死骸があまりにも危険だった。水分を含んだ無数の虫の体はまるで油をまいたように滑りやすくなり、多発したのはスリップ事故。バイクは次々に横転し、車は止まりきれずにガードレールを突き破る。スリップ事故を起こした車両、バイクの数はなんと1500台超に及んだ。救急搬送された市民は一晩で50人を超え、死者も出たとの報道もある。ドライバーたちの証言はどれも同じだ。ブレーキが全く効かない、路面が見えない、まさか虫で事故を起こすとは。都市の道路がまさか生き物によって破壊されるとは誰も想定していなかったのだ。特に夜間の通勤者や物流車両への影響は壊滅的で、トラックが横転したまま放置される光景があちこちに広がっていた。事故処理を行おうにも、虫の海の中での作業はほぼ不可能。人が支配していると思っていた都市が、一夜にして自然に明け渡されたようだったと語る現場作業員の言葉が、状況の深刻さを物語っていた。謎の昆虫襲来の正体、異常気象と関係か？この未曾有の大群発生の正体をめぐって、専門家たちは困惑と緊張を隠せない。問題の主役はかげろう。本来は短命で、故障地帯に生息する益虫であり、ここまでの規模で群れるのは極めて異例だ。しかし、近年続く異常気象、特に湿度の急上昇と気温の急変が彼らの発生時期や分布を狂わせている可能性が浮上している。この発生は自然の異変の兆候かもしれないと、北京大学の生態学者は語る。湖の水温の上昇、冬の短縮、雨季の前倒し。人間の生活と切り離されていたはずの生物のリズムが、気候変動により街中に侵食してきたのだ。ただの昆虫ではなく、生態系の異常そのものとの見方も出ており、自然災害というよりも自然からの警告として捉えるべきだという声も強い。今回の出来事が単なる偶発ではなく、新たな気候時代の序章である可能性すら否定できないのだ。人体にも影響、空気中に舞うかげろうの微粒子が引き起こす健康被害。空を覆い、地を埋め尽くしたかげろうの大群。その余波は単なる不快感や視覚的恐怖にとどまらなかった。空気中に舞い上がった無数の羽や死骸の微粒子が人間の呼吸器を攻撃し始めたのだ。現地の病院では急性の呼吸困難、アレルギー反応、目や喉の痛みを訴える患者が相次ぎ、一夜にして500人以上が受診する異常事態に。特に高齢者や小さな子供を持つ家庭では症状の急激な悪化が報告され、緊急入院を要するケースも多発した。こんなに大量の虫が空気中にいるとは想定していなかったと語る医師の表情は険しい。かげろうは毒を持たないが、その死骸や分泌物が微細粒子として空気中を漂うことで人体に直接的な悪影響を及ぼすというのだ。政府は一時的に外出制限を要請し、マスク着用を義務化。だが問題はそれだけではない。密閉したはずの家の中にも虫が侵入し、寝ている間にアレルギー症状が発症するという報告もある。見えない恐怖と化した虫の微粒子が市民の命を静かに脅かしている。主要高速道路18カ所が完全封鎖、前代未聞の混乱と大渋滞。湖南省を中心に広がったかげろうの大群が交通網を完全に麻痺させた。高速道路では虫の死骸によるスリップが相次ぎ、事故処理に当たる警察すら現場にたどり着けない状況に。最終的に省内の主要高速道路18路線が一斉に通行止めとなる未曾有の事態に陥った。まるで地獄のようだったと語るトラック運転手。虫に覆われたフロントガラスはワイパーでも視界が回復せず、車内にまで入り込んでくる虫にパニックを起こす乗員も続出。各所で数十台規模の立ち往生が発生し、物流が完全に停止した。生鮮食品や医薬品の供給が滞り、スーパーマーケットでは早朝から買い占めが始まった。企業も操業を一時停止し、経済損失は数十億人民元に達すると見られている。ただの昆虫が国家の動脈を寸断するほどの破壊力を持つとは誰が想像しただろうか。この生物災害は人間の想定とインフラの限界をあっさりと超えてみせたのだ。感染症の懸念、
新たな病原体の媒介者となる可能性。問題は虫の数と恐怖感だけでは終わらなかった。中国国内の複数の専門機関がカゲロウの異常発生が感染症の媒介リスクを高めているとの懸念を示した。死骸が水源近くに積もり、腐敗することで微生物の異常増殖を引き起こし、環境中に未知の病原体が拡散する可能性があるというのだ。特に子どもたちが遊ぶような水辺の公園では注意が必要と警告するのは地元の衛生当局。さらに分解されかけた虫の体液に含まれる成分が水質に悪影響を及ぼすことで、感染症の爆発的流行の引き金になるリスクが否定できない。この事態を受けて中国当局は周辺地域の水道水検査を緊急実施。すでに一部地域では水の供給を中止し、ボトル水での代替が行われているという。過去に例のない規模の発生ゆえに、どのような病原体がこの種の堆積の中に潜むのかは専門家にも予測がつかない。自然が暴れ出した時、人類の知識と科学がいかに無力かを突きつける恐怖の瞬間だ。湖南省が最も深刻な被害地域に190億匹が道路を覆う。湖南省常徳市、そしてその周辺は今回の災害において最も壊滅的な被害を受けた地域となった。現地の調査ではカゲロウの個体数は190億匹を優に超えていたと推定され、地表の至る所が昆虫のカーペットに覆われた。特に交通の要所となる国道、県道では道路全体が虫で覆われ、地元の住民は車が沈むかと思ったと証言するほど。自治体は動員可能なすべての清掃車を使って除去を試みたが、虫の総量が処理能力をはるかに超えていたため、撤去作業は今も続いている。教育機関は休校、企業も一時閉鎖。町の活動は一時的に完全に停止した。経済的な損失に加え、精神的なダメージも深刻で、災害後には虫恐怖症を訴える人々が精神科に殺到する事態となっている。かつて穏やかな湖畔の町だった常徳市が、今や虫の襲撃都市として世界の注目を浴びている。中国政府の対応が後手に、世界からの視線と苦悩、突如として発生した生物災害に、中国政府の対応は後手に回ったとの批判が国内外から殺到している。当初は季節性の現象として軽視されていたこの事態は、SNS の拡散によって一気に注目され、国際社会からも環境対策の遅れを指摘される結果となった。住民たちは不満を募らせる。もっと早く封鎖できていれば、ここまでの被害はなかった。政府は我々を見捨てたのかと怒りの声が上がっている。一方、当局は記者会見で未曾有の自然現象であり、即時対応は困難だったと釈明。だが、被害はすでに拡大し、国外メディアは環境対策の甘さが災害の拡大を招いたと厳しく報道。中国の災害管理体制の信頼性が揺らいでいる。さらに気候変動との関連や、生態系の管理の在り方が国際問題化しつつあり、この一件は単なる自然災害では終わらず、中国の環境政策全体に影を落とす重大な分岐点となった。黒い雲のように襲いかかった190億匹の影、自然の逆襲か。空が暗くなるほどのカゲロウの大群。それはただの虫の襲来ではなかった。人間の傲慢に対する自然の逆襲だったのかもしれない。190億匹。想像もつかない数の生き物が突然人間の都市を飲み込んだあの日、常徳市の住民たちは自然の底知れぬ力に言葉を失った。空が落ちてきたかと思ったという証言すらある。過剰な開発、汚染、気候変動、人間が自然界に与えてきた歪みが、今、形を変えて帰ってきたのではないかという疑念が広がる。虫たちは何かを伝えようとしていたのか、あるいは無意識のうちに地球が調整を試みているのか。いずれにせよ、我々はもうただの昆虫として無視することはできない。自然界の静かなる怒りがあの黒い雲となって我々の空を覆ったのだ。今天这里是虫在吸毒。最後に少し告知なんですが、チャンネル登録者数8万人を記念として、この度、メンバーシップを始めました。基本的には、このチャンネルを今後も応援していただける。月に1杯のスタバの、シェ・ケラートフレッドをおごってやろうそんな方を募集しています。今後もメンバーシップとともによろしくお願いします。本日の動画は以上です。
今回の動画に関して意見や感想は気軽にコメントでお待ちしています。またチャンネル登録、グッドボタン、あとついでにベルマークの通知ボタンもお願いします。それが何より今後のモチベーションにつながります。ではまた。